はい、皆さんこんにちは、ゆうきです。今日ですね、ベルファイア20ベルファイアのですね、愛車紹介していきたいと思います。いつもね、僕の、マジェスタ紹介してるんですが、こちらに置いてあります。はい、今日はね、ママがいつも運転してるベルファイア、紹介していきたいと思います。もしかしたらママも登場するかもしれないんで、お楽しみにしてください。はい、じゃあ真正面はね、こんな感じですね。まあ僕はやっぱ30のベルファイアよりは20のベルファイアの方がかっこいいって思ってて、まあ人それぞれだと思うんですけど、金額は280万ぐらいで買いました。ほぼ新古車でしたね。新古車の状態で買いました。車庫調がついております。車庫調、若干車庫を落としてますね。で、今日ね、なんかママが、ここの、公園でね、ワックスを、かけるとかほざいてたので、まあ僕はちょっと暇つぶしに、ベルファイアのね、愛車紹介やったことないんで、今日はね、やっていきたいと思います。まあここの公園ね、すごく広い公園になっております。あそこでもね、なんかスケボー、裸でスケボーしてますけど、すごく広い場所ですね。はい、すごい止め方してますね。真ん中に止めろって言ったのに、いいよ車来ないからとか言ってね、まあ車がねちょっと来たら、真ん中にちゃんと止めるようにします。はい、今ママが裸でなんかやってます。裸でなんかしてます。はい、なんかね、ここの足にタトゥー入ってますね。星のタトゥーが入っておりますね。はい、じゃあ後ろ、ママもね映しながら後ろ紹介していきたいと思います。はい、まあこんな感じで5センチぐらい車高を落としてるのかなって感じですね。まあもともと下がってたんですけど、揺れますね、やっぱ。あの、僕のマジェスタもレベル9なんですけど、あの、揺れます。やっぱ、ベルファイアとかアルファードって揺れるのかな。もうすごい揺れますね、段差で。びっくりするぐらい揺れますね。はい。ママがね、こういう、このブレーキのところ、このメッキの部分は、これついてないんですよ、もともとね。ついてないんですけど、つけたいって言ったんで、つけました。で、後ろはですね、ここの、なんとかランプ、これリフレクターって言うんだっけ?っていうのかな、確か。ここはね、もともとブレーキを踏んだときに、ブレーキ、何もつかないんですけど、僕が買った時からもうここはブレーキ踏んだらつくようになってました。 LED が入ってます。ただ車検通らないみたいなので、気をつけてください。僕が買った時からここはついてましたが、ここに LED 入れるとなんか、まあなんか、なんていうのかね、切れやすいというか、そう、車検通んないみたいですね。はい、じゃあ横行ってみます。タイヤはね、純正ホイールで、これは何インチですか？38インチ。18インチですね。18インチです、純正ホイール。パープルですかね、色はね。はい、で、ママがね、ぶつけたことがあるんですよ。この、バンパーをね。で、ここがね、はまらなくなっちゃったんですよね。2回ぐらいぶつけて。1回ってことです。1回ってことにしてって言ってますけど、2回です。2回ぶつけてますね。はい。じゃあ、そのぶつけた場所がここなんですよ。ここのバンパーがね、ちょっとへこん、もうがっつりへこんで、
で、ここがちょっと傷がついたんですけども、ここ本当にがっつりへこんだの、こう引っ張ってね、ここ FRP なんでね、こう引っ張ってお湯かけて引っ張ったんですけど、まあバレない程度に治りました。はい、メッキグリルですね。こんな感じです。どう？いや、わかんないとか。ワックスをかけてるみたいですけど、ちょっとワックスの商品見して、どういうやつ。はい、ゼロゼロ、あ、シュアラスターじゃんこれ。シュアラスターゼロクリーナー、これでって書いてあった。やり方はなんか濡れた、うん、濡れた布巾で拭きましょうってなって。濡れた布巾で拭きましょう、うん、水は使わない。うん、そうです。はい、これはママがね、好きで、拭いてるみたいです。はい、一周回り、え、あ、そう、洗車した後にこれね、拭いてるんですよね、ワックス。はい、一周回りましたね。内装ちょっと行ってみますか。え、え、ハンドル周りだけ映します。ちょっとマジェスタと似てますね。高級感があってすごくいいですね。まあここ以外はもうちょっとね散らかってるんで映せないんですけど、こういう感じになってますね。はい、あと、モニターがついてます。ついてました最初からね。え、最初からついてたでしょ。後ろか。そう、後ろ後ろ。はい、あとですね、ベルファイアここの、ハッチ、後ろのハッチなんですけど、自動で開きます。それはもうね、マジェスタと一緒なんですけど、ただマジェスタの場合は自動でこうパカって開くんですけど、閉めるときだけ手動で閉めないといけないんですが、ベルファイアの方は自動で開けて自動で閉めることができます。じゃあそれだけ見せて今日はね、ベルファイアの愛車紹介終わりたいと思います。はい、こんな感じでね、自動で閉めることができます。マジェスタの方もね、自動で閉めることができればよかったんですけど、ついてないんですよね。しかもマジェスタはね、ちょっと弱いんですよ、後ろのトランクのね、モーターがね。僕のモーターもちょっとギリギリ開くか開かないかなんで、いずれは修理しないといけないのかもしれないけど、まあいいかなって感じですね。はい、そんな感じでママがね、ワックス頑張ってやってます。今日ね、ベルファイアの20ベルファイアの愛車紹介、結構ざっくりな愛車紹介になったんですが、ちゃんとね、駐車はね、まっすぐ止めるようにしてくださいまっすぐ止めるように、こういうVIP止めをしちゃうとね、ダメなんでね。はい、何かありますか、言いたいことは。大丈夫。大丈夫。この駐車の仕方に関してはどう思いますか。今日だけは。今日だけは許して。はい、はい、調子乗んなよ